私が第20代トリプル H 王者上松だじゃないよ。こんないらないんだけどさ、道場まで持ってきちゃってこの前壊しちゃって直したよ。もうはいはいはい、あんた21代王者ね。はい、おめでとう。あと頼むね。99991万ベルトを取り返すためには惜しみない努力を。貴様、お前なんでベルトを巻いてる。つけてんの汚い。もうあんなことが、あたしのベルトが、ちくしょう、誰がしやがったんだ。まあいい、道場系にベルトを取られるとは私も不覚だったが、これで私は2代トリプルエンジ王者に入りたいか。これで女子協会がまた私の手によって理由を決めることに。やめろ、広田さん、VTR 見ましたよ。トラック乗ってどこまで行っちゃったんですか、のまま。あれはあの栃木の方まで行きやがって。栃木、まあ、遠いな、それはまた。今戻ってきた。今戻ってきたんだ。世間は今 OL 対決だ。まあ、お前はどっちが勝つと思う。隣でね、スポーツ実況やるもの。お前の意見ならどうでもいい。聞いたのあんたじゃん。今安心。最も重要なニュースはこれだ。週刊ファイト、うん、新日本プロレス永田裕二、おアスカを尊敬も実は広田ファン。やったじゃないっすか、これは素晴らしい。自由だが永田ロックだが知らないが、そんなやつ売名行為にしか過ぎん。どっちが売名なんだよ。んそんなお前にこの言葉をくれてやろう。 You are not I。 赤コーナーより広田さくら選手の入場です。またか。さあ、そしてまた2度目の同じ入場客がかかってはいりました。前もやったんですけど、どう進化してるかですね。さあ、加藤園子が戸惑っております。陸上、やはり去年見たあのコスチュームで登場か、広田さくら。いや、でも飛鳥選手のコスプレも2度目は進化してましたからね。なるほど、この辺り会場大注目の中出てまいりました、広田さくらが。あは私のお返ししたアゲチャビンズラを身につけて、ももだけではなくお尻まで強化されました。加藤園子もどきの広田さくらが登場であります。あ、おっと、ベルトが、ベルトの一部が、これはどうなんだ。これ試合が終わっても負けませんよ。ちょっと広田さくら、ベルトの一部が破損した。心の傷が残ってしまうか、この戦い。ちょっとこれは相撲の前ですね、これね。相撲の前です。にらめっこじゃ勝てないでしょ。さあ、広田さくらどうするんでしょうか、この後は。ちょっと中島リングアンナー困ってますね。加藤園子も困っている。リングアンナー中島も困っている。広田動かず。そしてこのまま選手紹介、構わずやっちゃうみたいですね。まあ、広田選手的には何か突っ込んでほしいところですが、こう突っ込みがありますか。あえてレフリーのトミーがいますね。お尻の上にベルトをかけています。まだ動きません、広田。加藤園子、青い紙テープが広田の上にもかかっております。まだ動きません、加藤。さあ、リングアナの紹介によれば、加藤園子対加藤園子の第2試合、
しかもタイトルマッチですね。そうですね、ちょっと破損しました、はい、トリプル H が勝った選手権試合ということになりました。いやしかしこれクラッシュとクラッシュが巻いてる上に犬畜生まで巻いたベルトですからね、すごいベルトですね。価値があるんだかないんだかさっぱり分かりませんね。あこれはどうなんでしょう、動きづらいんじゃないかって気もするんですけど、でもあれ太もものあたりはですね、あれ蹴りがあ、ね、打撃技には強くなるかもしれないですよ、結構ズルやってるんですよ、ああやって。なるほど。さあ意を決してトミーランゴンゴン鳴らしました。おあれは非常にさばきづらい。ちょっとコスチュームに似てるんですけど、かなり全然違いますね。でもね、でもかなりこう携帯模写としては進化してますね。研究に研究を重ねている、はい、ああうまいですよこの辺りは。組み合わせ振りすぎか広田さくら、どうなんだ広田。メリットなんでしょうか。よく回りました。 WWF の力士ファトールという選手がやってるんですけどね、お尻をこう顔で押し合ってる。出ました。誰の真似でもこの技は出ます、かわされた、いとも簡単に。加藤選手も辛いところですね。もう負けるわけにはいかないですけど、そうですよね、勝ってあのベルト巻かなきゃいけないというのもまた辛いところでね。究極の選択、今日は加藤園子に強いられております。まあ、1期生も1人ずつこうやってあのベルトのどこがかかってこられるしね、漏れなく。お、何ですかこれ。ああ結構こうやってスタミナロスしてますからね、今確実に。ああ、危ない危ない危ない。あロープに絡みついてしまいました、広田さくら。どうするか、なすすべが自ら障害に落ちました。加藤さんはまだペースをつかめずにおりますが、ハゲチャビン、お前もハゲチャビンだって気もしますけどね。さあ、場外追いかけっこになりました。あれ、なんか、あれ、ヒロタ、ヒロタ上がれ、加藤上がれ。さあ、両者同時にリングイン。あ、加藤と呼ばれなきゃ言うこと聞かないんですね。なるほど。お。さあ、自ら逆襟を振り込んでいきました。レフェリーの扉も加藤さくらという工夫を見せておりますが、あれよく見るとハゲのところに傷があるんですよね。あ、本当ですね、細かいですね、進化してますね。さあそしてお、エビスですか。このエビスに持ち込むか。加藤さのこの本家本元のこの部分を、おっとこのまま、さあジャンプだ、カウントはカウント2、あ、膝中心、この体勢は万全か加藤園子。広田選手、こういうシビアな技で攻められるのが一番辛いところですね。本当に苦しそうだ加藤さくら。あとですね、試合が長引くとですね、生時間あえて着込んでるもんでかなりきついと思うんですけどね。体温が上がってきますからね、スタミナ消耗になりますからね。さあこの辺りの打撃系はですね、ウレタンが入っていますから、ちょっと緩衝材になっているのか。さあクロスゲートです。クロスゲートの体勢か、回ろうか。なんか組みたいっす。ああ加藤選手、顔が厳しくなってきましたね。
回るスピードが遅いぞ。あれなんだ、落とせるのか。おっと切り返して加藤園子、カウントはもうちょっとそろそろ勝負を決めてしまおうという感じですね。カウントというところからトップラップ、さあこれはどうでしょうか。ちょっとまだ加藤さくらの表情には余裕があるように見えますけども。外のクロスゲート暴れる広田。でもまああれはなかったけ。さあヘナ相当ヘナハリケーンも決まった。カウントは危ない危ない。さああとはその後もこれまた奇襲攻撃封印されたという感じでしょうかね。ですか。ヘナハラですか。ヘナハラか。ヘナハラ3セット決まるのか。足を取った。なんだな、何なんだ。このままカウント3つ決まってしまうのか。おお危ない。これはトミーラムの複雑。おっしゃ、おいおい、振り込んだ。反則になってしまいましたね。そうです、悪徳レフリーですよ、あれで決まったらね。さあトップバッターからもっと3点倒立を見せる加藤さくら。なんか意味ある。綺麗に決まった。加藤園子はどうするか。これは困りましたね。どこに決めますか。これはもっと見つける。ちょっと拍手を送っている。3点倒立倒れたところにいったか。この辺補足ですよね。さあおお、これ変形沖縄固めってやつですか。なるほどなるほど、何が沖縄固めなのだかまだ誰も知らないんですけどね。この前も見せましたよね、加藤さんがこのまま行くのか。いやいやいや、何で決めるんでしょうね。決めるぞと言えるまで加藤さんがまだダメージを食らっていないんですが。いやでも結構ちょっと坂回し、これは多分受け身だろうっていう気もしますが、受け身以前ですね。さあクーロンズゲート、ドカンといった。すげえ綺麗に決まった。カウントは3つ入りました。いや終始広さでペースを握られて戸惑っていた加藤園子でしたが、最後は自らのクーロンズゲート、はい、綺麗な回転、綺麗に決めていきました。シングル初ベルトなんですけどね。いやこれで加藤園子はトリプル H のベルトを待たなければならないという、木村統括がベルトを差し出しておりますが、加藤もちょっと複雑な表情。さあ広田がまだ大の字ですけれども、これは本当に効いているのか。いやかなり今のはすごい入り方でしたよ。木村統括もベルト投げています。投げ込まれたベルトがリングに戻ってまいりました。まあ、応急の補修をするんでしょうか。綺麗な部分を貼るんでしょうか。黒のビニールテープが用意されました、はい、いやこれはテーピングですね。ビニールテープ以下、ベルトの補修には最も適さないテープと言っていいでしょう。あ、補修は しませんね。このまま大胆なテーピングでぐるりと巻かれたトリプル H。 色が落ちますよ、あんなことやっちゃう。エナチョコハンドメイド